はい、ふうはくろうです。今回はですね、同一タイトルイベントといいまして、まあその名の通りですね、同じタイトルを使って、作品を書くという企画にの作品を読んの朗読にしていきたいと思います。でタイトルはですね、俺の脳内辞書に出来の悪いことほど可愛いという言葉はないというものになります。はい、では早速読んでいきましょう。俺の脳内辞書に出来の悪い子ほど可愛いという言葉はない。賑やかな居酒屋の一部屋に十数人ほどの大人たちが集う。長机には軽い料理が並び、グラスやジョッキに飲み物が継がれている。料理を前にした彼らは思い思いにくつろいでいた。その雑談をかき分けるように一人の老人が声を張り上げた。それでは揃えましたので始めたいと思います。皆さん、飲み物を手に取ってください。指示通り、大人たちはジョッキを取って掲げる。そして、一斉に声を上げた。お疲れ様でした。カンとジョッキのぶつかる音。よく冷えたビールを泡ごと喉に流し込めば、冷えた体がすっきりしたように思えた。いやー、終わったね。同僚の一人が話しかけてくる。ほがらかに笑う彼に、俺も微笑みを返した。まったく今日まで大変だった。一年の苦労を思い起こして苦笑がこぼれる。そんな俺を見て同僚は思い出したように目を見開いた。そういえばお前、自分のクラスに手のかかるやつがいるって愚痴ってたよな。言われて俺はとある教え子の姿を思い浮かべた。落第級に出来の悪い生徒。彼の担任になり授業でも苦労したといろいろな人に話したことがある。あいつか、確かに問題だらけで悩まされたな。本当は手元を離れて寂しいんじゃないのかい？ほら、昔から言うだろ？出来の悪い子ほど可愛いって。冗談じゃない。離れてくれてせいせいしてるよ。からかう彼の言葉を俺は否定した。いいか？あいつを教えた俺から言わせてもらえば、出来の悪い子ほど可愛いなんて言葉、全くの嘘っぱちだ。例の生徒とは入学の時から関わった。出来が悪いと言っても不良っぽいわけではなく、見た目はただの冴えない男子生徒だ。おとなしい性格で自分からは目立つようなことはしないため、普通なら記憶に残るような生徒ではない。けれど、他のクラスメイトにまで落ちこぼれのイメージが定着している。そういう生徒だった。賢く生意気な生徒よりは、出来が悪い方が教えがいがあるというかもしれない。一理ありそうだが、それはゆっくりでもいいから、教えたことを定着してくれる場合だけだ。コツコツと教え、努力を重ねた結果、理解を深めてくれるのであれば、教師として嬉しいことこの上ないだろう。だが、彼の場合は違っていた。いくら教えてもなかなか実力に結びつかないのだ。使わない知識を忘れていくのは仕方のないことだが、3日前の授業の内容をまるっきり覚えていないというのはいくらなんでもおかしいだろう。俺の教え方が悪くて他の生徒も誤解しているようならいざ知らず、彼だけ理解できず取り残される。ノートは取っているようなので見返せと言ったりしたが効果はなかった。気になって彼のノートを覗き込んでみると、なんとも要領を得ない書き方だったのだ。頭のいい人でも、あれを読解するのは7時間以上要するのではないかと思うほどだ。まして、彼自身が解読するのはほぼ不可能だろう。わからないならわからないと質問してほしいものだが、彼の性格からして自主的に質問に来るということはなかった。いや、それどころか。何がわからないかすら分かっていなかったかもしれない。ともかく進展のない生徒なのだ。俺が意地悪なら質問に答えられず、おどおど困り果てる姿を見て楽しむものもまた一興だろう。しかし生徒をいたぶって楽しむにしては、俺の性格は真面目すぎる。なんだその笑いは。俺をバカにしてるのか？いいか、俺は自分が性の鏡だとまでは思ってないが、それでも先生らしく、皆が理解できるように苦心する性質なんだ。とはいえ、
彼の一人のためにずっと同じことを繰り返させていたのでは、何年経っても指導要領法を満たさない。だから課外時間に彼に話しかけてみたり、補習させてみたり、とにかくいろいろ手を焼いたんだ。それは可愛がっているんだろうって？冗談じゃない。あんなやつ、放置できるなら放置したいさ。だがそうさせてくれないことくらい、お前だってわかってるだろう。俺だって職務怠慢で訴えられたくはないからな。とまあそんな感じのやつだったから、俺はそいつに過去の自分を重ねたこともある。だがそれが一番いけなかった。最初は自分のように怒られてばかりの子だと同情も覚えたりした。そもそも成績の悪い俺が今教師として働くに至ったのにはかなりの苦労があったんだが、まあ今は関係ないし、今は置いておこう。ともかくかつての自分のようだと思っていたが、時が流れるにつれだんだんと抱く感情が変わった。過去の自分と彼が重なって見えると、出来の悪さによる苛立ちが過去の自分に対する嫌悪によって増幅されてしまうのだ。この苛立ちはかつて自分が担任の先生にしてきたことだ。そう思うと余計に腹が立つ。なんとか表に出さないようにしてきたが、それでも酒の席で愚痴ったことを今謝っておこう。そんなこんなで夏休みを迎え終えた頃だ。俺はほぼ日常的になっていた例の生徒の呼び出しの際に、何か悩みはないかと問いかけてみた。おとなしい生徒だから聞いたところですぐに返事は来ない。俺は諦めず、どんな小さなことでもいいから話してみろと言ったんだ。そうしたら相談したいことがあると言ってきた。勉強のことかと思ったらそうではなく、気になる女の子がいるとのことだった。年頃だからそういう悩みがあるのも当然なんだがな。で、俺は話を聞いた。その子は学校一番の美人というわけではないが、そこそこ可愛い子で成績もいい。困っている時に助けられて、それ以来気になっているんだという。俺は彼だからとバカにしたりせず、真面目に受け止めた。そしてこう言った。お前はバカで、トロいやつだ。その言葉を受けて、彼は衝撃に目を見開いていた。しかし自覚があるのか怒ったりせず、うなだれてしまう。だから、その子と仲良くなりたかったら、変に格好をつけない方がいい。失敗するからな。俺はやっぱり、かつての俺を重ねていた。先ほども言ったが、頭の悪かった俺は、ちょっと可愛い子に恋をした。なんとか気を引こうとしたものだ。だができなかった。気の利いたセリフを覚えてきても、緊張でおかしな言葉になり、ムードを出そうとして、デートを無駄に派手にしたりした。当然のことだが、俺はそれで振られたのだ。きっと彼も同じようなヘマをするに違いない。そう思った俺は、あえてきついことを投げかけた。あいつはいつになく真面目に俺の話を聞いていた。その時の顔は今でも鮮明に覚えている。ああ、本気なんだなぁとよくわかった。あいつは少しの間考えて、やがてありがとうございますと出て行った。え、あいつが結局あいつがどうなったかって？それがなぁ、文化祭の時に告白して OK をもらったそうだ。それからというものを恋人らしく付き合って、バレンタインにはチョコまでもらったんだと。なのに授業の方は相変わらず出来が悪かった。まったく、あんな教え子のどこかが可愛いんだか。はい、以上で、俺の脳内辞書に出来の悪い子ほど可愛いという言葉はないの出しのバージョンを読ませていただきました。ありがとうございました。